Peggy 12. で上回ろうが勝ちと鷹をくくるなよ。あの男は世界を滅ぼす力を持っているんだ。いきなりキングは取れねえだろうよ。怖いねえ、白ひげ海賊だ。エース、やっと会えた。助けに来たぞ。お前は俺が始末する。そなたは必ず生きてここへ来ると信じておった。あの次世代の申し子の命、ここまでか。あるいはこの黒刀からどう逃がす。俺も出る。こっちも一気に攻め込む他にね。おやじ流星火山。あらら、とうとうここまで。お前にはまだこのステージは早すぎるよ。遅いね。俺は歪んでる。親父が、弟が、仲間たちが血を流して倒れていくのに、俺は嬉しくて涙が止まらねえ。今にだって命が惜しい。今戦えなくて、もしエースを救えなかったら俺は後で死にたくなる。やれ。やめろ。やろう。麦わらのルフィを全力で援護しろ。世界一の海賊がバナータを試してる。白ひげのおっさんがなんだか知らねえけど、俺がここに来た理由は初めから一つだ。私が逃がすと思うな。エース、強くなったな。ルフィ、いつかエースも超えてみせるさ。じゃあまだ今は俺が守ろう。白ひげは敗北者として死ぬ。ゴミ山の大将にあつらえ向きじゃろうが。俺を救ってくれた人をバカにするんじゃねえ。白ひげはこの時代を作った大海賊だ。おい待て、ルフィ。次こそお前じゃ、麦わら。こいつの命はやらねえ。赤犬さん、危ない。死に目に会えそうでよかったぜ、親父。おめえじゃねえんだ。ロジャーが待ってる男は少なくともティーチ。おめえじゃねえ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは実在する。わしはこの男を命に変えても守ると決めとる。守りてえもんはしっかり守りやがれ。これ以上こいつらの思い通りにさせんじゃねえよ。もうやめましょうよ。もうこれ以上戦うのやめましょうよ。命がもったいない。やっちゃうぞ。流星火山。この戦争を終わらせに来た。